ありゃー。でも62はなかなかいってる。ありゃ。でも300ってことは1人100。あれ。そうですね。花粉飛んでる。花粉飛んでるよ。多分サラリーマンのあれが飛んできたんだよ。めちゃくちゃ可愛いよ。我慢できないですか。盛大にしたぞ。そうですね。まあちょっと続けてちょっと練習してもらえば。はい。